学校では絶対に教えてくれない英語へようこそ。今日皆さんに教える英語は Mank ではありません。 Mank ね。では早速発音の練習をしてみましょう。ラテニアン先生お願いします。はい、マンクではありません。マンクはどういう時に使えばいいかっていうと、 Hey man! What? Oh, that's Mank! Great, isn't it? What happened? I shoved my face in the deep fryer at McDonald's. 何かが気持ち悪い時に使いますね。だからなんか気持ち悪いものを見たら、 Oh, that's Mank! それか、 Oh, Mank! だけでも大丈夫です。もう一度言いますけど、ではありません。ぜひ学校で使ってみてください。他に教えてほしい英語があればコメントを残してください。ではまた明日メインチャンネルでお会いしましょう。